どうもタスです。今回の動画ではですね、カタログ作成の時において誇張表現は絶対にやめるべきという風な話についてですね、皆さんにお伝えしていこうと思います。この話は自社カタログを作成する時だったり、またメルカリとかヤフオクとかでね、カタログを作成する時のお話になります。で皆さん中にはですね、自分の商品の制約率を少しでも高くしようという風な考えをもとにですね、ちょっと誇張表現をする人っていうのもですね、中にはいると思うんですよ。でそれは実はですね、やめておいた方がいい理由っていうものがありますので、この動画を見ていただくことによって、誇張表現をやめた方がいい理由について把握できると思いますので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。本題に入る前に軽く僕の自己紹介をさせてください。僕は2015年からセドリでインターネット物販に参入をしました。で今現在はですね、中国工場からの自社商品の販売だったりとか、あとは OB 商品の販売とかをしている会社を経営させていただいております。で普段の僕の動画でも、その自社ブランド販売の動画だったりとか、あとはセドリ転売系の動画、要はゼロからね、副業で始めて、で、独立まで目指せるようなですね、インターネット物販の最新情報をですね、日々配信しておりますので、興味がある方は他の動画を見ていただいて、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。それでは早速本題の方に入っていこうと思います。まずは誇張表現をやめた方がいい理由についてですね、もう最初から結論をお話ししようと思います。この理由の大きい部分っていうのがですね、未来の制約率が悪くなるって話なんですよ。要はその誇張表現を使うことによって、確かにその時、その場その場ではですね、制約率が上がるかもしれないんですけども、この誇張表現を使うことによって、ちょっととある理由からですね、その未来の制約率、皆さんが販売しているカタログの、後々の制約率が落ちる可能性っていうのがあります。でそれがなんで起こってしまうかって話をね、今からしていこうと思うんですけども、それはね、商品のスペックについて、まずはね、話していこうと思います。皆さんが販売している自社商品だったりとかですね、そのカタログ上の商品、これのスペックをはるかに上回る表現をしてしまっている方っていうのも中にはいるわけなんですよ。例えばね、この商品は超高品質でこんな素材を使っていて、でこんな耐久性もありますみたいな。で実際そんな耐久性とかなかったりするんですよ。でもね、そういうその制約率が欲しいがゆえに、その自分の商品をいかに魅力的に見せるかっていう風なところにもう命をかけてそのカタログを作成する方っていうのも中にはいると思うんですね。確かに売れるカタログをね、作成できる能力っていうのはね、非常に優秀な、力だと思うんですよ。ただ、そこだけではね、まだ三流だと僕は思っております。本当にいいカタログを作れるだけじゃダメなんですね。要はその商品のスペックと合っていないとダメなんですよ。だって皆さんも考えてみてくださいよ。実際にそのね、商品のカタログを見ていて、この商品めちゃくちゃ良さそうだなって思って、実際に買ってみたけど、いざ手元に届いてみたら、案外そうでもないなって思うことって、皆さん経験したことないですか？で、そうなってしまうとどうなるかっていう風な話なんですよ。何が考えられるかっていうと本当に簡単なんですけども、悪いレビューにつながりますよね。届いた商品が全然ね、思っていたよりも悪かったとか、あとは説明されているスペックには程遠いものだったとか、そういったことがあると、もう悪いレビュー書きたくなりませんか？日本人ってね、そういう癖があるんですよ。そのいいところはあんまり目立たないんですけども、悪いところがあると本当に敏感に反応してしまうと。そういう特性があるんですね。なので、買う時に想像していたものよりも、ちょっとね、悪い品質だったりとか、ちょっとなんだこれって思うようなものが発生してしまうとですね、もう簡単に悪いレビューっていうのはつけられます。で特に Amazon とかやってる方だったらわかると思うんですけども、このレビューがね、もう本当に命と言ってもいいぐらい大事なんですよ。レビューの星が1個違うだけでね、もうめちゃくちゃ売れる確率とかね、変わりますからね。なのでさっきも言った未来の制約率が落ちるよっていう話はここに繋がるわけですよ。要はそれで悪いレビューを入れられてしまうと、要はその後に買うお客さんだったりの制約率っていうのが悪くなってきます。とか、あとはリピートする商品。要は消耗品とかで何回も買っていくような商品だった場合ですよね。お客さんからしたら、この商品ちょっと違かったな。じゃあ次回は別な商品、似たような消耗品で別な商品があるからそっち買ってみよう。そういう風な話になっちゃうわけですよ。ただこれがそのカタログと同じぐらいのスペックの商品だった場合は、それ以上のスペックだった場合もそうなんですけども、その感動とかを覚えて、じゃあ次もこれ買ってみようっていう風になるわけなんですよね。そうなるとどうなるかっていうと、逆に未来の制約率は上がりますよね。なので今僕ね、こうやってペラペラと話してますけども、この視点っていうのはめちゃくちゃ自社ブランドの販売とかやる上では大事かなと思います。なので話を戻すと、そのね、売れるカタログを作っておしまいっていうだけだと、そこじゃ三流なんですよ。ちゃんと一流になるためにはどうすればいいかっていうと、その売れるカタログを作った上でしっかりとお客さんにも価値提供できる、お客さんの感動だったりとか満足度を最大化まで引き出す、これができなきゃ一流じゃないよって話なんですよね。で今僕が言ったことって言葉で聞くと簡単に聞こえますけども、いざやってみるとめちゃくちゃ難しいことですよ。多分自社ブランド販売をやっている方の、Amazon で OEM やっている方の大半がここまではね、意識できていないと思います。なのでこの動画を聞いている皆さんはですね、この事実を知ってそれに取り組むことでですね、しっかりとそれだけで差別化ができるっていう風な話なので、本当にね、活用していってほしい話だなと僕は思っております。
じゃあね、今までは Amazon の話をしていたわけなんですけども、これがじゃあ自社ストアだったらどうだという風な話をね、考える方もいると思います。要は最近 Shopify とかで自社ストアを作って、でそこで販売をしていきましょうねっていう風なね、手法に取り組んでいる方も結構ね、出てきたのかなと思うんですけども、じゃあ自社ストアであれば別にレビューなんてね、その設定しなければ入れられないし、でしかも全部自分の方でレビューとかも操れちゃうじゃんっていう風な話だと思うんですよ。だったら自社ストアのその商品の説明では誇張表現してもいいんじゃないのっていう風に思う方も中にはいると思うんですけども、これもね、ダメな理由っていうのが明確に存在しているんですね。先ほどの話にも通ずる部分があるんですけども、こちらも LTV 的な視点ではね、NG になってしまいます。LTV 的視点って何っていう風な話なんですけども、こちらはライフタイムバリューの略です。で、何かっていうとですね、そのお客さん一人に対してどれだけ売り上げをね、その生涯発生させるかっていう風な指標のことです。なんで、例えばさっきの消耗品とかの場合ですね、例えばね、その単価がね、じゃあ仮に1000円の商品ですね、こちら商品お客さんがですね、1回だけ買ってくれた場合っていうのは、そのお客さんのライフタイムバリューっていうのは1000円なわけなんですよね。ただこれがね、じゃあ12ヶ月、1年間継続して使ってくれたっていう場合っていうのは、LTV で換算すると1万2000円分になるわけじゃないですか。なので、ここの違いっていうのが発生しますよね。なのでさっき言った通り、お客さんの視点に立った時に、いざ届いてみたら、その想像以上のものだった場合っていうのは、もう毎月毎月買ってくれるようになると思いますし、こうなると LTV 的な視点で、かなり優秀になるんですけども、ただ誇張表現をしてしまうと、その思っていたものとちょっと違ったなっていう場合は、もう一回リピートして買おうっていうふうにはですね、あんまりならないわけですよね。でそうなると、もしね、LTV1 年間取れて、1万2000円だった、1万2000円取れるはずだったものが、もしかしたらそれで1000円になってしまうと。要は12分の1になってしまう可能性っていうのもあるわけなんですよ。なので、まずはその LTV 的な視点で考えると NG っていう風な話もあって、で今の LTV の話はもう直接的に売り上げがね、下がっていくっていう風な話だと思うんですけども、それだけじゃなくて、もう一つ UGC 的な視点ですね。なんかね、さっきからその英単語3つ並べてね、ちょっとね、頭がこんがらがってくるよっていう風な方もいると思うんですけど、もうちょっとね、我慢して聞いていただけると嬉しいです。この UGC っていうのは何かっていうと、ユーザージェネレーテッドコンテンツの略です。でこれ何かっていうと、お客さん、一般消費者が投稿した口コミの話です。例えば SNS、最近だとインスタグラムとかがね、結構利用される方が多いかなと思うんですけども、インスタグラムとかにその商品の感想とかをね、投稿してくれること、これがね、非常に売り上げにつながりやすいっていう風な話なんですよね。で、これも誇張表現を使っていて、要は届いた商品がなんか思っていたのとちょっと違うなっていう場合って、その SNS に口コミ投稿しようっていう風なね、思考にはならないと思うんですよ。その SNS にそのね、口コミを投稿したいなってなるときって、大体がその思っていたよりもはるかに良かったとか、あとは思っていた通りの良さがあった。そういった場合だと思うんですよ。なので、そのね、良さがなかった場合、要は思っていたよりもね、ちょっとね、評価としては低いなっていうふうにお客さんが感じてしまった場合で、この UGC の発生っていうのを妨げてしまうわけなんですよね。要は UGC ってどうなるかっていうと、これね、UGC があることによって、未来のお客さんの質とかがね、結構変わってきたりします。なので、この UGC がね、発生しないことによって、未来で開けられるはずだった売り上げっていうのが上がらなくなる可能性っていうのもありますし、最悪なケースは UGC によって悪いレビューを入れられてしまうと。この商品買ったんだけど、思っていたのと全然違かったんだよね。そんな話をされたらもうたまったもんじゃないですよね。その SNS の投稿っていうのはこっちから削除することでできないですもん。いろいろやればね、できる可能性はありますけど、普通だったらできないです。なので、そういった視点もありますので、その誇張表現っていうのはね、皆さんやらない方がいいと思いますよ、僕は。なので、結論としてはやっぱね、誇張表現やるのは NG かと僕は思っております。なので僕自身も商品のカタログ作成するときはですね、本当に盛らないですね。もうその商品のありのままを伝えます。で、そのありのままを伝える上で、いかに魅力的に見せるかっていうところがね、非常にポイントだと思うので、そこら辺をね、皆さんもぜひ意識していただければいいんじゃないかなと思います。なので僕ね、その思っていたよりも悪かったなんていう風なね、口コミってあんま投稿されたことないですね。なので、そこら辺もね、しっかりと意識していくことによって、レビューの安定にもつながりますし、でさっき言った通り、そのライフタイムバリュー的な、視点だったりとか、あとは UGC、その SNS とかにですね、その一般消費者の方が投稿してくれる口コミとかもですね、質が結構良くなってくるかなと思いますので、ちゃんといいブランドを作っていこう、いい商品作っていこう、そういう風に考えているのであれば、ちゃんとね、この誇張表現は一切せずに、ちゃんとありのままをね、魅力的に伝える力っていうのを、皆さんね、つけていった方がいいかなと思います。はい。というような感じで僕の普段の動画ではですね、こういった自社ブランド系の動画だったりとか、あとは背取り転売の動画、要はゼロから副業で始めて、で、独立まで目指せるようなインターネット物販の最新情報っていうものをですね、日々配信しておりますので、興味がある方は他の動画を見ていただいて、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。他にもですね、公式 LINE の方やっておりまして、こちら概要欄の方にリンクの方を貼ってあります。
で、こちら今追加してくれた方全員ですね、インターネット物販ガイドブックといって、僕が2015年から様々な手法に取り組んできたわけなんですけども、その中で今から始めるんだったら、この手法にこんな手順で取り組むのが成功しやすいんじゃないのかなっていうのをまとめた簡易的なレポートのようなものをですね、登録してくれた方全員に配布させていただいておりますので、興味がある方はですね、こちらもぜひチェックしていただけると嬉しいです。ということでね、今回そのカタログを作成する上でね、誇張表現絶対にやめましょうねっていう風なことについてですね、皆さんに情報の方をシェアさせていただきました。この動画が少しでも参考になると嬉しいです。本日もご視聴いただきありがとうございました。